吉田さん、ディオゴステイにね、今ね、こんだけ商品出してるんですよ。で、R34 ね、ないんじゃないかな。デロリアンはあるんですよ。それから、フェアリディ Z もある。フェラーリもある。車だけじゃなくって、お城とかね、必殺仕事人とか、戦艦ヤマトとか、仮面ライダーもありますね。R34 はないかな。でも出ても良さそうなもんですね。 R34 もゼロ戦がある、刀がある、ゴジラがある、ガンダムがある、鉄道があるみたいな感じで、結局ね、世の中に出てる創作物の派生商品っていうのはもうキリがないですよね。特にあの車っていうのは何でもかんでも買えるわけじゃないじゃないですか。でしかも買えたにしてもせいぜい1台か2台ですよね。まあ私は今度4台目のレクサスにしようかと思いますけども、こういうのは例外なんですよ。だいたい車を入れると土地がいるし、整備代がいるし、維持費もいるし、それぞれに保険もかけないといけないんで、とてつもない金がいるんですよね。だから私としてはどんな車を買っても絶対に回収しますよ。払いっぱなしってことはありえない。どんなものでもです。こういうものを買っても、昔買ったこういうものでも、こういうものからも利益を取り出していこうかなっていうところですよね。で、最近はこのね、持ち運び自由なシェイバー、これね、これ1個1000円から2000円なんですよ。価格変動するんですけども、 USB で充電できるんですよね。ですごい便利なんですよ。で、低単価なんで、これなくしてもね、壊してもね、ああそうなのかって感じで新しいの使えばいいんで、10個単位で買ってるんですけども、さすがに10個単位で買うと、待ってよと、結構いいシェーバー買ったらそっちの方がいいんじゃないかなみたいなところもあるんですよ。でもこれは旅行に持って行ったりとかね、車の中に1個置いとくみたいな、そういうふうな小回りが効くんでね、やっぱいりますよね。で、この前ね、あのナイトライダーでちょっとねミーティングしたんですよ。同じ車持ってる人同士で、その時にプレゼントでこれ送ったらむちゃくちゃ喜んでましたね。いやー、喜ぶでしょ。すごい便利だから、スタイリッシュですしね。で、今回私ね、そのヒゲ剃りのね、今度6枚刃ってのが出たらしいんですよ。6枚刃になるとものすごく綺麗に剃れるらしいんですよ。で、 YouTube でチェックして、で Amazon でチェックして、価格が一番安いのでが、やっぱりね、ヤフーショッピングでペイペイ払いなんですよ。で、しかも日曜日に払うと、なんか 34% バックみたいなんで、多分ね、34% バックだったと思うんですよ。すごいでしょ。それを払って、バック受け取って、またそれが運用に回ってって感じで、もう絶対にこれね、いくら使っても減らないようなループができたぞって感じです。もちろん完全に全部 100% 以上取り戻せるわけではないんですけども、少なくとも100万円使ったら、3、40万戻ってくるような仕組みになりましたよね、これはね。で、あとは時間をかけてロングテールで YouTube がどれだけ稼ぎ出してくれるかってことと、プラスアルファで速稼塾がいくら売れるかっていう、こういうふうな情報発信を付随してね。だからね、私思いますよ、吉田さん、ネットビジネスってのは情報発信、まさにその通りなんですよ。情報発信してる人が利益を得て、情報発信してない人は払いっぱなしで、情報発信してる人の中でも目標の金額いかない人と、やったんだけども金額が入るまでに及ばない人ってのはやっぱりいるんですけども、ただ情報発信してない人がお金を受け取るってことはありえないんですよね。だから少なくともお金が受け取れるようなポジションにまず行かないと、それが情報発信をするってことですよね。この情報発信をするっていうのは人類史上多分初めてですよね。私はだからマスコミ業をしてるんですよ、きっと。口コミ業っていう、すごいと思いますよ、これは。で、最近ね、いろんなね、メディアに出ない事件っていうのをネット民が YouTube とか Twitter を使ってどんどん真犯人を解き明かしていくみたいなのがね、これ現実にあってですね、その普通の人の捜査能力すげえなって感じですよね。もちろんデマもあるんですけども、デマっていうのはいろんな情報が集まってくると、こっちの情報とこっちの情報は整合性が取れないよねって形でどんどん排除されていくんですよ。で、全部が辻褄が合うものだけがジグソーパズルをはめるように、あ、これが新情報じゃないかってことで組み合わさっていって、最終的に360度どっから見ても瑕疵がない、要するに抜けがないような情報で固めた1個のね、パズルの完成形が、はい、これが真実ですって形になるんですよね、これね。そこまでいったら多分警察の捜査能力っていうのも変わってくるんじゃないかなと思います。今のところね、残念ながら警察の捜査能力でできるところと、そういうようなネット民が解き明かすところとの、まあ、まさに二正面作戦なのかなと思いますよね。月収700万の中学生もね、すごいですけども、今はね、20歳30過ぎないとできないってことはなくって、誰でもこの情報ってツールをもとに自分にない力まで自分のものにできるっていうね、その結果に享受できるってすごい時代だなと思いますよ。